車8番。はい。あ、すいません。車のものですけども。どうもお世話になります。ご夕食バスのご搭乗についてお伺いしているんですけども。はい。今夜は何かご予約されてますでしょうか。してないです。夕食はパープタイムでいいです。朝食は空いてる時間は。もう今空いてる時間はね、6時の回か、あと8時50分の回ですね。あ、6時で結構です。はい。混雑状況に見ましてご相席をお願いすることございますけどよろしいですか。はい。皆さん、よろしいですか。和食洋食ございますけど。洋食2つで。ご自由にご利用いただけますサロンカーは4号車です。どうぞ旅のくつろぎにご利用ください。自動販売機は4号車と7号車にあります。ただいま発車しました直江津は JR 西日本と JR 東日本の境界駅になっています。列車は北陸本線に分かりを告げ信越本線に入っています。5時50分にね、主力同士開きます。ちょっと放送が入らないので、5時50分になったらもう入りますので、もう直接お越しください。わかりました。9時半までの回でございます。ありがとうございます。もうちょっとしたら車掌来ると思いますので、はい、お待ちください。はい。だったら抜けて。はい。この方拝見しますか。お世話になります。少し説明させていただきます。はい。このベッドの作り方なんですが、テーブルを畳んでいただきまして、少し座面を持ち上げていただきますと、フラットのベッドになりますのでお使いください。あと今冷房を入れさせてもらってますけども、冷気のこれで開けたり閉めたり調整をお願いいたします。はい、また夜とかになると暖房の方を元で入れさせてもらいます。そうしましたらこちらパネルの方でギリギリ強弱で調整の方をお願いいたします。お部屋におられるときはこちらの内鍵の方でお願いいたします。カード機能を説明させていただきますので、お二人ともがお外に出られた場合ですが、あ、海だ。本当だ。ギリギリトワイライトエクスプレスから。ギリギリ？こいっちゃダメだよ、だってロイヤルだ。あ、そっか。言っちゃダメってわけじゃないですよ。迷惑だよ。シアノが迷惑ダメだよ、じゃあ俺たちは平民平民じゃない。そんな差別みたいなこと言わないでくださいね。おばちゃんだな。電話いたね、目の前まで。電話いたな。このスタンプが変わったんだってね。電話いたな。変わったのって。一つ押せ。あ、これいっぺんなの？これいっぺ
500円。短時間であんなにする。あれ佐渡島じゃんじゃん。いい加減なこと言って。嘘？マジで？そうじゃねえの？違うの？鳥がこっちにいる。海岸にもいたよ、鳥が。夜と一緒に撮ろうとして。向こうと向こう。何がいたの？鳥鉄。ああ、鳥鉄ね。向こうと向こうにいて。鳥っつってから鳥が何が珍しいんだと思った。鳥鉄がいるってこと？トキがいたらどうする？トキこうちょっと飛んできてる。ね。みんな振ってくれてる。そうっすよ。ご案内いたします。まもなく新津に着きます。停車時間はあまりございません。ご注意ください。新津を出ますと、明日の朝、北海道洞爺まで扉は開きません。新津は信越本線、羽越本線、万有大線の交わるところで鉄道の町として発展しました。また新津は明治時代油田が開発され、大正6年1917年頃に最盛期を迎え、石油の町として栄えましたが、今ではわずかな石油しか出ておりません。最近ではチューリップの球根、さつきの苗木の生産地として知られます。花と緑と石油の里新津に着きます。まあこの時間だから無理もないですよ。ものすげえ下手くそ電車。やめて、やめて。乗りたいよ。はいね。食い方。これ取ったかい。あ。全然入ってる。このグリーンピースだけ残ってるっていうこの。夜も更けてまいりました。ビーコンパートのお客様、車内を少し暗くさせていただきます。お客様にお部屋の暖房についてご案内をいたします。車内が少々肌寒くなってまいりました。しばらくいたしますと暖房を入れさせていただきます。
天井にございます吹き出し口から温風が出てまいります。スイートルーム、ロイヤルルームのお客様、お部屋にあります回転式の空調スイッチで天井吹き出し口からの温風の調節ができます。また暖房、切り、強、弱のスイッチでは足元からの温風の調節ができます。各お部屋で調節をお願いいたします。ツインルームのお客様、天井吹き出し口にあります黄色い目印のつまみの階、塀で温風の調節をお願いいたします。また暖房、切り、強、弱のスイッチでは足元からの温風の調節ができますので各お部屋で調節をお願いいたします。シングルルームのお客様、ドア横にあります階、塀の回転式のつまみで温風の調節をお願いいたします。また暖房、切り、強、弱のスイッチでは足元からの温風の調節ができますので各お部屋で調節をお願いいたします。B コンパートのお客様、温度調節は車掌がさせていただきます。ご要望がございましたらどうぞお気軽にお申し付けください。ただいま乗務しております私ども JR 西日本の車掌中島、井川は深夜の青森で JR 北海道の車掌と交代いたします。お休みのお客様もいらっしゃいますので放送は明日の朝まで休ませていただきます。なお車掌室は1号車と9号車にあります。どうぞ楽しい旅をお続けくださいませ。ありがとうございました。こっから上が曇ってないからよく見えるよ。ずっとここにいてもつまんなくずっとここにいてもつまんなくだってもう五稜郭だよ、そろそろ。五稜郭。そろそろってちゃっていいんかい、こういうとこで。
様、大阪から1464キロ余りのご旅行、大変お疲れ様でした。東海道本線から始まり、北陸本線、津軽海峡線、函館本線などを含め、日本海太平洋を望みながらのトワイライト号のご旅行はいかがでしたでしょうか。およそ7分ほどで終点札幌に到着いたします。お忘れ物ないようそろそろ支度してお待ちください。それでは札幌からの連絡列車をご案内いたします。内房。内房。屋根がこれしかねえんかい。取れねえじゃん、これじゃ。いい人別になかったね。いや、なるかもしれない。エクスプレスにご乗車いただきましてありがとうございました。トワイライトエクスプレスの旅をご満喫していただけましたでしょうか。まもなく札幌に到着いたします。お疲れ様でした。終点札幌です。降り口は右側3番線の到着となります。本日大変遅れましたことをお詫びいたします。